どうも皆さんこんにちは、原カンタです。隠された国連の闇。原カンタの YouTube で人気のあるテーマが国際連合、通称国連の問題点を解説した動画です。今日はさらに切り込んでいきます。今回のテーマは、将来は国連職員になって世界平和に貢献したい。中学生や高校生からそんなコメントがたまに寄せられます。国連は世界平和のために尽力している正義の組織だ。日本人の中にはそのようなイメージを持っている人も多いみたいですが、国連は極めて政治的な組織であることは間違いありません。特に近年指摘されているのが国連における中国の影響力です。2020年から始まった新型コロナの世界的パンデミックでは、本来は国家間の政治的な意図や対立から独立し、国際的な感染症の拡大防止に取り組まなければならない WHO 世界保健機関が露骨に中国寄りの姿勢を見せていると国際的に批判されていました。 WHO のトップを務めるテドロス事務局長の辞任を求める署名運動も一時期大きな話題になっていたため、覚えている方も多いのではないでしょうか。なぜ WHO のトップは中国寄りの発言ばかりしていたのか。その背景には国連の中における中国の影響力に加えて、中国の世界経済戦略である一帯一路政策が関係しています。特に中国がターゲットにしているのがアフリカをはじめとしたいわゆる発展途上国と呼ばれる地域です。僕が長年活動してきた東アフリカのウガンダ共和国でも中国の存在をあらゆる場所で感じていました。今回は国連と中国の関係だけではなく、特にアフリカをはじめ中国による世界経済戦略についても触れていきます。もしあなたが国連という組織に対して世界平和を実現するための組織や正義の味方といったイメージを持っていれば、この動画を見終わる頃そのイメージが180度変わるかもしれません。ぜひ最後までご覧ください。なぜ国際機関であるはずの WHO 世界保健機関は露骨に中国寄りの姿勢を見せていたのか。その理由を解説する前に、そもそも WHO とはどんな組織か、どのように中国寄りの姿勢を見せていたのか、簡単に解説します。 WHO とはワールドヘルスオーガニゼーションの頭文字を取った略称で、日本語では世界保健機関と言います。世界193の国々が加盟する国際連合、通称国連には FAO 国連食糧農業機関やユネスコ国連教育科学文化機関といった様々な専門機関があり、 WHO もその一つです。1948年4月7日、全ての人々の健康を増進し保護するため、互いに他の国々と協力する目的で設立された国際組織、それが WHO です。ちなみに日本には日本 WHO 協会という公益社団法人がありますが、これは WHO の日本支部ではなく、 WHO の理念に賛同し WHO との連携の下で健康増進活動を行っている日本の民間の法人です。他にもユニセフ本体と日本ユニセフ協会、 UNHCR 本体と国連 UNHCR 協会といったように、国連本体と別に日本では法人が存在するので、そこは混雑して考えないように気をつけてください。この WHO で2017年から事務局長を務めているのがエチオピア出身のテドロス・アドノムです。テドロス事務局長は2020年1月頃に中国で感染拡大が問題になっていたにもかかわらず、緊急事態宣言の発表を見送ったことで批判されていました。 WHO は当初、旅行や貿易の制限を実施するまでの必要はないと語っていたのです。当初 WHO が緊急事態宣言の発表を見送ったのは、経済や中国共産党のイメージを損なうとする中国側の懸念を WHO が重視したことの表れだと批判されていました。緊急事態宣言の発表を見送ったかと思えば、テドロス事務局長は中国の習近平主席に対して、中国が疫病の感染予防に対して行っている努力とその措置は素晴らしいと絶賛したのです。そのお返しとしてか、2020年3月には中国政府が WHO に対して日本円でおよそ21億円を寄付することを決めています。中国政府は新型コロナの感染拡大防止に向けた国際協力のためだと主張していましたが、実際のところはどうだったのか。新型コロナの感染拡大防止において中国とよく比較されるのが台湾です。台湾では感染者がまだ一人も出ていない段階で新型コロナを法定感染症に定め、2020年2月6日からは中国本土から住民が入国することを原則禁止としました。また台湾の若き IT 大臣オードリー・タン氏は、マスク販売店の在庫がリアルタイムで分かるアプリマスクマップを開発したことなどを通じて日本でも注目が広がりました。その結果、新型コロナの蔓延において台湾は世界で最も貿易に成功したと称賛されているのです。本来であれば新型コロナという世界共通の課題に立ち向かう上で、国際社会は台湾のような成功事例から学ぶべきです。それにもかかわらず台湾は WHO に加盟することができていません。かつて台湾は WHO の加盟国でしたが、中国の圧力に
によって公式に参加することができなくなり、長らくオブザーバー、つまり議決する権利はないけど傍聴できる国として参加していました。ですが2007年から2017年まで WHO 事務局長を務めた香港出身のマーガレット・チャンによって、台湾はオブザーバーとしての資格すら奪われてしまったんです。その背後には中国共産党の影響力があったと言われています。今年の5月24日から WHO の年次総会が開かれていたんですけど、これにも台湾は参加することができませんでした。台湾はコロナ対策で高い評価を受けており、国際的には台湾も総会に参加するべきだという支持が高まっていたにもかかわらず、5年連続で参加が認められていません。中国は台湾を国としては認めていませんから、台湾が国際社会の中で影響力を持つことを中国は嫌がるんですよね。それに忖度する形で WHO も台湾の総会参加を認めていないと言われています。なぜ WHO のテドロス事務局長は中国寄りの姿勢を見せているのか、その理由をいくつか解説していきます。一つ目の理由は WHO をはじめとした国連内における中国の影響力の高まりです。近年中国が世界の大国の仲間入りを果たし、国際社会で大きな影響力を持ち始めていることは皆さんもご存知だと思いますが、それは国連の中でも同じです。国連の運営資金はその多くが各国政府が拠出している国連分担金によって賄われています。日本は長らくアメリカに次いで世界第2位の割合で国連分担金を負担し続けてきましたが、2019年に中国に抜かれています。国連にお金を多く出している国ほど国連の中で高い影響力を持つことができます。国連で働いている人たちにとってはお金が少なくなってしまえばやれることにも限界が生まれちゃいますからね。中国の国連分担金が近年増えたことによって、国連の中でも中国の発言権が高まっているんです。国連機関の一つである WHO も同じ状況にあります。 WHO は感染症に対する自発的な拠出金も中国から多額を受け取っており、中国を敵に回してしまうと資金的な協力がストップしてしまう恐れがあるのです。先ほども解説しましたが、テドロス事務局長が2020年の初め頃に中国の感染症対策を称賛した後には、中国から WHO に対して約21億円が寄付されていますからね。世界中の人々が感染症の危機にさらされている時に、国際機関がチャイナマネーの影響力に侵されてしまっていいのか、皆さんの意見もコメント欄で聞かせてください。ただ近年中国による国連分担金の割合が増えてきているとはいえ、今でも第1位はアメリカですし、日本やヨーロッパの国々も国連分担金を多く負担しています。それにもかかわらず、なぜ WHO は中国寄りになっているのか、その理由は国連のリーダーたちを選ぶ選挙は一国一票によって行われているからです。 WHO の事務局長も国連に加盟している国々の投票によって選ばれます。投票権は各国が国連に対して支払っている分担金の金額には関係なく、平等に一国一票を投じることが可能です。そのため自国にとって都合のいい事務局長を選ぶためには、世界的に数の多い発展途上国を味方につければいいわけです。近年の中国は貿易や国際援助を通じて、特にアフリカをはじめとした発展途上国に対する影響力を高めています。そのため中国に依存している発展途上国は WHO の事務局長をはじめ国際機関のリーダーを選ぶ時にも中国に忖度をするんです。この話をもう少し深く理解するために、テドロス事務局長のバックグラウンドにも目を向けてみましょう。テドロス事務局長はアフリカのエチオピア出身であり、2012年から2016年までエチオピアの外務大臣を務めていました。近年の中国はアフリカの国々に対する援助や融資を増やすなど、アフリカに対する影響力を確実に広げています。中国の習近平国家主席は現代版シルクロードと呼ばれることもある広域経済圏構想一帯一路政策を掲げており、この一帯一路政策に沿っている国々にはインフラ整備を行うなど影響力を強めようとしているのです。エチオピアも他のアフリカ諸国と同じように中国から多額の援助を受けてきました。中国からの資金援助や融資がなければエチオピア政府は政策を進めることができません。ですがその政策を進めるためには中国からの援助が必要なので、中国にとって都合のいい政策が進められたり、政府と中国の間で親密な関係が築かれたりしています。 WHO のテドロス事務局長はもともとエチオピアで外務大臣を務めていたと解説しましたが、エチオピアはテドロス氏が外務大臣を務めていた時に中国が進めている一帯一路構想に参加することを決定しているんですよね。こういうとあれかもしれませんが、テドロス氏は中国にとって都合のいい人材だったのかもしれません。近年のエチオピアはアフリカの中でも著しい経済成長をしていますが、それを支援している立場の中国からすれば、エチオピアは一帯一路構想の優等生です。エチオピアの外務大臣を務めていた頃から中国共産党と親密な関係を持っているテドロス事務局長、さらに近年は WHO を運営するための資金も中国が多く拠出している。これらがテドロス事務局長が中国寄りの姿勢を見せていた理由です。以
上がテドロス事務局長が中国寄りすぎると批判されていた背景なんですけど、さすがにおかしいだろうということで国際的に批判が高まり、2020年には世界全体でテドロス事務局長の辞任を要求する署名運動までもがインターネット上で起こりました。最終的に102万人以上の人々がテドロス事務局長の辞任を求めて署名したらしいです。まあ結局辞任はしてませんが、ここまでの話を聞いていかがですか？ WHO のテドロス事務局長がなぜ中国寄りの姿勢になっているのか、その背景を理解できたと思いますが、国際的には批判されている一方で、国連の拠出金自体を中国が多く負担しており、中国の影響力が国連の中で高まるのは仕方がないと主張している人もいるんですよね。今中国の影響力が勢いづいているので、特にアメリカをはじめとした西側諸国から叩かれていますが、過去を振り返るとアメリカも同じようなことはやってきましたからね。ただ本来は政治的な意図から独立し、人々の命を守るために行動すべき存在の WHO がチャイナマネーの影響力に飲まれてしまっていいのか、ぜひ皆さんの意見をコメント欄で聞かせてください。僕が国際協力活動で関わってきた東アフリカのウガンダでも中国の影響力は確実に高まっています。街を歩けば中国語の書かれた看板や商品は至るところで目にしますし、田舎に足を運んでも中国の建設企業が道路工事などインフラ整備を行っていることもあります。中国企業による水力発電ダムの建設なんかも行われていますね。中国がアフリカをはじめとした発展途上国に進出していることが、実は国連の人事にも影響をもたらしているということはあまり知らなかったんじゃないでしょうか。中国によるアフリカ援助の実態は近々また別の動画で解説しようと思っているので楽しみにしていてください。現在中国はアメリカをはじめとした西欧諸国の影響力が届かないところで国際機関における存在感を高めようとしています。具体的には国際機関のリーダーを中国出身者で固め始めているのです。 FAO 国連食糧農業機関、 UNIDO 国連工業開発機関、 ICAO 国際民間航空機関、 ITU 国際電気通信連合、これらの国際機関ではそのトップが全て中国出身者になっています。この話だけ聞くと中国の影響力が高まってきていて、ビビる人もいるかもしれませんが、あんまり名前を聞いたことがない組織が多いですよね。これらの組織はアメリカなど西洋諸国はあまり重視していない国際機関なんですが、重視していないからこそ中国はそこを淡々と狙ってトップを送り続けているんです。その一方で世界銀行やユニセフ、世界食糧機関といった影響力が強く国にとってもメリットが大きい国際機関のトップの座は未だにアメリカが死守し続けています。ちなみに日本は国連の中で影響力が小さいと言われ続けていますが、その大きな理由はそもそも日本人が国際機関の中にあまりいないからです。そのような意味でも日本政府として国際機関のトップに日本人を送る動きをするべきだと主張する人もいるんですよね。それが日本の国益につながるからです。こういった話を聞くとね、やっぱり国際機関も政治的な組織であるってことを痛感しますよね。中学生や高校生の中には国連職員になって世界平和のために働きたいと考えている人もいるかもしれません。もちろんそのような世界益のために動こうとする気持ちは大切ですし、僕の周りにいる国連職員の方々にも同じような志を持って仕事をしている人たちがたくさんいます。その一方で国連が政治に大きく左右される場であることは間違いありません。日本の代表として国際機関の中に入るのであれば、世界益のためだけではなく日本にとってのメリット、つまり国益を視野に入れたポジションも取る必要があります。国際協力をやりたい若い子たちの中には本当に純粋な気持ちで世界を良くしたいと考えている子も多いですが、今回見てきたように現実には政治に左右される場面が多々ありますし、必ずしも世界益のために国際機関が動くとは限らないので、リアリスティックな視点も持たなければいけません。すごい偉そうに語っちゃいましたけど、僕自身は国連の中に入って働いたことはありません。いろんな人の本や記事を読んだり、国連で働く知人の話を聞いたりする中で自分なりに意見を持っています。なのでこの動画の内容をそのまま鵜呑みにするのではなく、国連で働く日本人の話を聞いたり本を読んでみたりするなど、いろんな視点からこの問題を捉えて自分の頭で考えて自分なりの意見を持つようにしてください。ちなみに僕自身もまだ27歳なので、将来的に国連職員になる可能性もゼロではありません。実際中で仕事してみたら僕の意見も変わるかもしれませんしね。最後に一つお知らせも兼ねて話しておくと、国連で働く日本人の話なんて聞く機会ないよと思うかもしれませんが、僕が運営している原カンタのオンラインサロンシナジーで日本人の国連職員を呼んで勉強会をやったこともあります。今回の動画にもそこで僕が聞いた話を多少反映させています。興味のある方は一つの選択肢として検討してくれたら嬉しいです。概要欄に公式ホームページのリンクを貼っておきます。それから動画のコメント欄にもいろんな意見があっていいと思うので、ぜひ今回の動画に対する意見もコメント欄で聞かせてください。僕自身も皆さんのコメントで学びたいと思ってます。僕の YouTube では国連を批判する系の動画が多くなっていますが、国連もとても大きな組織なので一概に評価することはできません。なので皆さんでも気になることが
があったら自分でも調べてみてください。いろんな情報や意見が溢れている今の時代だからこそ、自分で考えて自分で意見を持つということが大事なんですよね。僕の YouTube はあくまでも一つのきっかけにして自分自身の意見を持つようにしてみてください。僕の YouTube ではテレビや新聞では知ることの難しい世界の問題を分かりやすく解説しています。これからも皆さんが世界に目を向けるきっかけを提供し続けていきますので、今回の動画が少しでも参考になりましたら、ぜひ高評価ボタン、これから僕と一緒に勉強してくださるという方はチャンネル登録の方もどうぞポチッとよろしくお願いいたします。ということで今回も最後までご視聴くださりありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。